だいぶ紅葉が進んできたね。あの奥の山の稜線が、オーベルヌとの境です。ローヌアルプとオーベルヌ地方の境の山です。マドレーヌ山地っていうらしいですね。マドレーヌ、なんか美味しそうな、なんかお菓子みたいな名前がついてるけど、マドレーヌ山地っていうらしいですよ。あのらしいですっていうか、まあそこも結構遊びに行ってんですけど、車でどれぐらいかな、1時間、山の上まで行くと1時間ぐらいかかるかな、車で。であっちの山の向こうに、あそこは標高1600メートルぐらいで、この地方で唯一のスキー場があります。結構4月5月近くまで雪があったりして、4月はまだ雪あるんですよね、あそこ。5月になる頃まで雪が残ってたりします。この辺かわいいね、これ。なんていうお花だ、かわいいね。今日は防水の靴です。防水のウォーキングシューズ。ずっと日本みたいな梅雨みたいな雨ばっかり降ってたけど、少し晴れましたね。音が甘いんだよね。望遠にするとピントが合わなくて。今日は牛さんはいるかな。牛はいないですね。風がちょっと強くて、そうそう、あの辺がスキー場がもう少しこう山、家はあの向こう側の斜面だから歩いて帰ります。長さ11メートルまで、後ろに長く引いてるやつは通れませんよって書いてある。そうそうそう、通り抜けできないんだよね、ここ。大きなトラックはね。いい光だね。ではさようなら。このまま歩いて帰ります。あ、ここも光綺麗だね。
それでは見てくれてありがとう。さようなら。